どうもこんばんは、四畳半帝国の賢章です。こんばんは、パイです。よろしくお願いします。久しぶりだね。久しぶりですね。いやもうどれだけ空いた。3週間。3週間も喋ってないと、うん、しかもその3週間空いたっていうのが、うん、ちょっと前回会ってから3週間なんで、うん、前回1本しか撮らなかったって最近ちょっとサボり気味よね、うん、もう今日も収録しようって言って集まったのにかれこれ4時間経ってますあ、まあ、そんな経ってますか。経ってますよ。その間ずっと喋ってますからね、僕たちね、うん、なんか一応その、うん、ラジオに入る前にちょっとアップしたいなみたいな気持ちはあるじゃないですか。あるよ。だから普段よりも僕らのその、うん、最初出会ってからちょっとテンション高いじゃないですか、うん、そうだね。でエンジンかけて、うん、エンジンかけちょっと走らせてみたいなのを4時間したらもうちゃんとガス欠っすね、うんうん、もう一回サービスエリア寄らなちょっともう使ってるからさっきアップした結果ちょっと一回休憩しようっていうね。まあでもね、ようやくこれでエンジンも整って、はいはい、ここからですから。そうですね、うん、ちょっとねもう喉がかすかすあれ病み上がりなってきてるんですけど、うん、ちょっとね、はい、僕はお今日なんか言いたいことがありそうだね。言いたいことがあるんです、まあ、今回で全然あの、うん、ハッピーな話題ですよ。いつもはなんかハッピーじゃないみたいな。ああ、なんか文句みたいなの多いじゃないですか。ええー、検証が？ええー、の言い方が文句だ。文句垂れの言い方なんです。すでに。どうぞ。あのね、うん、結局から入るトークある。結局っていうのはいろいろ喋った後にまとめるときに言うんだ。そうですそうです、うん。逆説的な感じで始まります今回。分かった。結局、うん、自分の中の。うん、一番タイプの芸能人誰なんやっていうのを考えてたんです。考えてたんです、うん、で、まあもちろんね、うん、僕の中であるタイプとパイさんのタイプっていうのはまた違うとは思うんですよ、うん、まあまあまあ、で一旦ね、僕の中の結論で言ったら、うん、あ、そう、僕のこの結論の出し方でパイさんも自分のやつを導き出してください。あ、そういうのもありかってなると、あ、結論の出し方になんかこう味噌が含まれてるの？ないですけどね。ない。あの、でも聞いたら、うん、あ、そういうこともありかってなると思う。ああ、なるほどなるほど。僕の今までの人生での歴代1位は、うん、若い時の広末涼子になりました。うん、結局若い時の広末涼子が今ではないんですね。今ではないです。若い時の広末涼子が僕の中の一番タイプになりました、うん、なんで？あのね、結局、うん、割とちっちゃい頃から小学生、うん、中学生ぐらいから広末涼子が好きで、うん、でそっからあの右翼曲数を経て、うんうん、あの吉高由里子の時代もありました。吉高由里子好きの時代。あ、そうなんだ。もうありましたよ。結構長かったです、うん、でも吉高由里子に関しては今も好きですけど、うん、吉岡里帆の時代もあるでしょ。でもそれは短いです。あ、短い。なんならもうあれですね、あのグラビア見てるだけぐらいの時の時代ですね。あ、本人が一番やりたくなかった仕事の時好きだったちょっとね、そうなってくるとそういうそれが好きみたいになってくるんでややこしいんでも結局自分の根本にあった、うん、初恋みたいな気持ちって、うん、若い頃の広末涼子やったんやなっていう、うん、若い頃の広末涼子の感じをの初恋を引きずりながら、うん、その吉高由里子なり、うん、そういう系統の女優さんを今で言ったら伊藤沙莉とかも好きですよ。なんかでもどっかにこう自分のこの初恋を引きずってる感があって、うん、じゃあオズワルドも好き？オズワルドも好きですけどね。好きは好きです。ちょっと違う好きですけどえ、それは結局思春期の時になんか胸がキュッとなるような肝心の気持ちになった芸能人のことが記憶に残ってるっていう話ですか？いや、なんかそんな深い話でもないです。結局、うん、その今まで見た中で、うん、まあ、あるじゃないですか、芸能人で言ったら誰がタイプみたいな聞かれることってあるじゃないですか、うんうん、でもそれに対して自信満々に答えれたこと今までなかったんですよ。ないな、俺もないわ。でも今、うん、自信満々に、うん、若い時の広末涼子やって言えるんです、うん、これでもね、うん、先のちょっと矛盾するんですけど、うん、
若い時の広末涼子を好きになる前に、うん、僕モーニング娘。のナッチが好きやったんですよ。ああ、なんかパッと出てけえへんけどまあなんかなんとなく顔の系統で言ったらちょっと近いんですよ。ああ、そうなのかな、うん、うん、ちょっと近い系で、うんうん、でもナッチを好きやった時は、うん、あんまり僕も女性の顔のパターンがね、分からなかったんですよ、うんうんうん、ナッチの系統が好きで、その完成形を見たと思ったのが広末涼子やったんですよね、多分。あ、若い時も。なるほど。まだちょっと声かすれてるぐらいの、ちょっと大きい声出してるぐらいの、はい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 、竹野内豊とかってドラマ出てるぐらいの、出てる時のちょっとなんか薄めの顔で、そうですね、透けそうな感じの、そうですそうです、透明感や、透明感、もう透明で、ちょっと儚げだ、そうです、うん、でも天真爛漫さもあるって、気持ちはどっちかというとちょっと強い方だね。そうですね、うん、そんな男に従順になんてならないわみたいなことがあるでしょ、うん、でもヒステリックではない、うん、まあそうだね、ヒステリックではないな、うんうん、あ、キャラクター的には吉高由里子の方が好きかもしれないですけど、うん、そのパッとね、うん、見てて、うん、自分は旗から見てて好きなタイプというか、うん、直接一緒に住むとかなってきたら吉高由里子かもしれないですけどあれなんかブレてるあれそのあのね、あくまでタイプの芸能人はって聞かれたとして、うん、あ、まあそれで言うと吉高さんもあのデビューして間もない何年かの時と今とではもうだいぶ性格の感じ違うよね、その女優として出してるキャラクターの感じが、はいはいはい、確かに多分賢章が好きな感じっていうのはデビューした直後のあのなんかヘビにピアスで注目されて地上波のドラマとかにバワッと出始めた頃の吉高由里子、今はねなんかねもっとこう老若男女に受け入れられる女優のポジションにもう今来てるから、はいはい、ああそうですか、うんうん、なんか地上波のドラマもいっぱいいろんなの出て、はいはいはい、あの石原さとみみたいな、あら、そうで、そうなんですか、そうなんです、そうで、そうでですそうなんですね、うん、僕がいや、それ違うでしょ、僕が20歳前後やったと思うんで、吉高由里子大好きやったので、うんうん、黒髪にはなってました、黒髪にはなってました、はいはいはい、俺もその時期好きだったんです、ああ、かぶってますね、うん、かぶってます、あれ、あの時期良かったね、うん、うん、で言うと、じゃあ俺も若い頃の広末涼子世代じゃないから見てなかっただけですし、好きなのかもしれない。同世代じゃないですか、僕とバイさん。いや、その時期テレビないから分からへん。なるほど。そう、そう、ケンショーが若い時の広末涼子ハマってたのって中学校ぐらいの、はいはい、その時テレビないから知らんの。そうなんですか。だからその見てたら俺の初恋の、なるほどね、女性芸能人は、はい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 、広末さんになってたかもしれない。なるほど、うん、それね、もう僕、うん、まあ、パイさん芸能人でそういうのないかもしれないんですけど、うん、この僕の芸能人の広末涼子の好き具合って、うん、普通に夢で、うん、あの付き合ってる夢とか見ちゃうぐらいの好き、めちゃくちゃ好きやな。そうなんです、起きてる間のほとんどの時間それについて考えてないと芸能人に対してそういう夢見たことありますか？あんまないね。ないでしょ、うん、もっと身近な人だよ。だからタイプのタイプとか好きな芸能人っていうのはそういうことやと思うんですよ。そのジャニーズ好きの女の子は絶対ジャニーズと付き合う夢一回見たことあると思うんですよ。じゃないと、うん、その芸能人で好きなタイプとか、いい加減な気持ちで言わないでください。もう。いや、俺言うてたよ。夢にも。あ、なるほどね。もうほんまに好きってそういうことなんだ。そうですそうです、うん、まあでも確かにそれで言うと好きな芸能人ってなると出てこないかもしれないね。でしょ、それに該当する女性いないかもしれない。でもなんかいた気がするよな俺一時期。でもそれもね、綺麗に忘れる。ああ、失恋したんですかね、もしかしたら。結構こう波がバッてくることって何回かあると思うんだけど、はいはいはい、好きな女性のタイプ芸能人で例えるとっていう質問が来るときには大抵ちょうどこう忘れてるときばっかり。ああ、なるほどね。だピンポイントではあると思う。はいはい、やっぱねこれね、その僕はちょっとちっちゃい頃に
好きやったから、うん、そういう気持ちとして残ってるって言ったじゃないですか。言いましたよ。やっぱどうしてもね、自分が実際お付き合いする人とかはそんなことないですけど、うん、もう大人になってから、うん、芸能人を見るときって、うん、そのもう芸能人として見てるじゃないですか、うん、まあまあ、違う、うん、テレビの向こうの人、区別がついてないのか、うんうん、ちっちゃい頃はね、うん、プラス、うん、ちょっともう大人になってからは、うん、ちょっとやっぱり、うん、ある程度、うん、いやらしい目でも見てると思うんですよ。まあまあ見てますよね。女性の判断材料がちょっと増えすぎて、うん、特にこと芸能人においては実際ね、うん、性格とかわからないわけだから、うん、見た目を判断する要素にちょっとまあセクシーさやったりとか、うん、それこそスタイルの良さやったりとか含まれてくるじゃないですか。含まれます。でもその若い頃の広末涼子を見てた時って、うん、そんなの見てなくて、うん、もう喋ってる声とか、はいはい、振る舞いとか表情でもう普通に好きになってるんですよ、はいはいはい、だから忘れられないんかなって何を真剣な顔してるなんかちょっとほんまにあの時の僕の気持ちはピュアだったんですっていうことでしょ。なんかもうちょっと頑張れへんかったんかなと思ってきますね。何がよ。え、近づくために。近づくために、うん、まあ、できたことはあったかもしれない、うん、やっぱ広末涼子が大人になってからね、吉高由里子のシーズンとか、うん、吉岡里帆のシーズンを経て、うん、広末のことちょっと忘れかけてた時もあったんですよ、うん、まあ、ちょっと待って、それで言うと吉岡里帆ってもう完全に体で見てるやん顔とね顔ともう性的な目でしか見てないやろ、それに関しても。もうです。もう、もうですか。それも、それも振る舞いとか何なんか笑顔の可愛さとかそんなん言ってんの聞いたことないやん。ほんまですか、うん、あ、でもあざとさとかトータルです。グラビアかって言ってたパイさんグラビアかって言ってんそんな俺知らないっすよいや、まあでもそのどうしてもそのね、コーンフレークのあのグラフみたいな要素にそのスタイルとかが入ってきてるじゃないですか、うん、そう。まあね、でも忘れてたけど、うん、やっぱ広末がキャンドル・ジュンと結婚した時ちょっとショックでしたもんね。あでもキャンドル・ジュンってちょっとケンション似てるよねじゃあよりショックだなんか同じ匂いせえへんキャンドル・ジュンと。キャンドル・ジュン、でも僕そのいかがわしさ、余剰半帝国ですって言ってんのとキャンドル・アーティストですって言ってんのって、じゃあいけたんじゃん。いけたん、いけたかもしれん。僕も、うん、いや多分ね、いけたと思う。もうちょっと四畳半が有名になって、はいはいはい、ちゃんとそのなんかアーティスティックな存在として認知されてる段階やったら、はいはいはい、あったと思う。なるほどね、うん、でその中で誰が行くんやってなったら俺じゃないもん、やっぱり広末さんは。そうか、うん、俺は全然そんな行けそうな感じだから、はいはい、やっぱり検証。あ、僕ですか。TT じゃないやろいや、わかんないですよ。ああいうポジションのやつがね、うん、急に芸能人と、みたいな。まあでもこれね、その、まあ、輪廻じゃないですけど、結局、その、僕が好きやった時の広末涼子、僕にとっての広末涼子は、キャンドル・ジュンというか、ちょっと上の世代でもそうなるわけじゃないですか、うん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 、上の人、うんうん、だから僕も結局自分にとっての広末とそういうことない、うん、ことはないけど、うん、誰かにとっての広末とそうなることにはなるかもしれないってことですね。ならないよそうね、僕からしたらもう広末ではないんですよその人キャンドル・ジュンにとって広末は賢秀ほど広末じゃなかったんですか。そうです、そうです。ってことでしょ。そうです、はいはいはい、だから結婚できたんだ。そうです、ね、もうむしろね。そうなんです、うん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 、なるほど。ってことは永野芽郁と結婚するかもしれないとかね。そうですね。ってことで、でもね、永野芽郁は僕にとっても結構永野芽郁ですね。もう普通にドキドキしちゃう普通に永野芽郁ですねえ、もうこんな話しながらさりげなく今輪廻って言ってちょっとライブの番宣でもあたりがもうあざといよなちょっとむずいなちょっと深読みされすぎるなそれやったらまさか今回のライブのテーマになってるような言葉を入れてくるなんて、こんな話深読みされるなそれは
キャンドルケンって呼んでいい？なんかあれですね、ドリフの香りがしますね。急にケンになった瞬間に。コメディー感が。今日はそれ言いたかっただけなんです。わかりました。僕にとって。じゃあもう行きますよ。いや言ってください。はい。もう四畳半テーブルのドキドキミッドナイト。さあというわけで本日も始まりました。四畳半テーブルドキドキミッドナイト。はい、お疲れ様です。このラジオではですね、リスナー、国民、国民の皆様からちょっともう一回出だしてつまずいた。このラジオではですね、はい、国民、リスナー、うん、視聴者の皆様から、うん、いただきました、うん、お悩みや、うん、日記、うん、憧れ、うん、過去のトラウマ初恋は大体それ今の話やそのような要素を集めてきまして、うんうん、集めてきました。寄せ集めてその集めた塊から、うん、一つの、うん、人型をかたどり、うんうん、そのかたどった人型の人形がある日急に心を持ち、うん、動き出し、うん、世の中の悪という悪を完膚なきまでに叩きのめすことにより、うんうん、結果的に皆様のモヤモヤを解消する。ケンショ、俺あんまり覚えてないけど、これ多分全く同じことどっかで一回言うこの寄せ集め、型取り、そこに魂を吹き込み、そいつが動き出し、まあ、悪を完膚なきまでには分からんけど、型取ってるよね、なんか最近ね。力太郎ですね。あ、力太郎ですかそこから取りますかっていう番組なんですね。っていう番組です。わかりました。っていう番組なんです。ようやく分かってきました。はいはい、何なんだろうこの番組はって思いながら30回やってきましたけど。はいはい、30回も言ったらね、それはさすがに。むしろそのパイさんが言う、この前もそれ言ってたよっていうのが本質的なところなんかもしれないです。うん、なんか本質的っていう言葉でしっくりこさせようって言ってもらっていい？それが僕の言いたいことなんかもしれないです。今日質問来てるんですか、そんなことよりも。今日はね、質問はね、まだ来てないです。来てないんか、うん、最近もうちょっと来なくないですかあのね、うん、その力太郎のやつね、僕調べたんですよ、あれから、うん、ほんまにあったんかなと思って、うん、力太郎ありました。えっ、ちゃんと僕の夢じゃなかったです、うん、力太郎っていうのはね、うん、まあサクッとあらすじを説明すると、おじいさんとおばあさんの、うん、体をこすって出た赤から力太郎が生まれます。え、音おじ、え体をこすり合ってできた子供普通じゃん。あ、まあ、もうちょっとじゃあ説明をすると、ちょっとまあ長くなりますけどね。いいよいいよ。昔々、あるところに、うん、長くなりそうだなぐうたらなおじいさんとおばあさんが住んでおりました。おお、ぐうたらなんだ。何日も風呂に入っていなかったので、汚ねな、体中が赤だらけでした。うわ、汚ね。おじいさんとおばあさんは、うん、お風呂に入りました、うん、おお、入ったんや。その時なんで入ろうと思ったよ。あまりにもたくさんの赤が出たので、まあ出ますでしょうね。自分たちの赤を集めて、うん、人形を作ってみることにしました。かたどったんかかたどったんか知らんけど、もうおもろいですね、うんうん。すると、うん、その人形が動き出し、うん、飯まで欲しがりました。おお、二人は人形でできた子供に力太郎と名付けました、うん、赤太郎じゃないんだね。赤太郎じゃないです。これはでも地方によっては赤太郎らしいです。ああ、そうなの。ある日、うん、力太郎が武者修行に行くと言ったので、うん、百貫の鉄棒を、鉄の百貫は何キロですかね。百貫何キロ。百貫は1貫がね 3.75kg ですね。375kg の鉄の棒をおじいさんとおばあさんがぐうたらにもかかわらず作って、うん、その力太郎に持たせて旅立ちました、うん、これね、うん、武者修行に行くって言って出ていくのに、うん、もうすでに重たいものを持ててるやん。そうなんですよ、うん、で
明らかに武器ってなんかチート的に倒そうとしてるんですよ、うん、敵を、うんうん、もうすでに本番の意気込みだ。そうなんです、うん、でこれでね途中で仲間が現れたりするんですよこっから、うんうん、桃太郎でいう猿取り。あ、そうですそうです。まあ、この力試しに行ってるんで、うん、力太郎がねのしのし歩いていくと、うん、お堂をのしのし歩くの。のしのし歩くの、うん、重いんで金棒が。あ、金棒がねそうだよね。本体は赤、赤赤でできてるから、うん、音しなさそう。赤の方、赤太郎の方は割と軽いです多分、うんうん、なら、その途中にね、うん、お堂を軽々、お堂って寺みたいなやつ、はいはい、を軽々と持ち上げた、うん、持ち上げる御堂子太郎。何お堂を持ち上げる御堂子太郎。御堂子太郎、御堂子太郎、御堂と太郎の間にこう、ちっちゃい、ちっちゃい、いや、こう広がるんです。あ、子太郎、子太郎が現れるんですよ、うん、で、これで2人が戦って、御堂子太郎はあけなく負けてしまい、うん、力太郎の家来になりました。うん、でもここでボコボコにして、うん、家来にしたんです。そのお堂を軽々持ち上げる、お堂を軽々持ち上げる御堂子太郎を、はい、鉄棒を軽々持ち上げる力太郎が打ち止めしたわけです。そうです、うん、で、そしたら次は大きな石を持ち上げる力持ちの男石小太郎、明らかな2体目のパワーダウン、うんうん、もちろんで、こういるもんでこうはさっきからずっといらんと思う。あ、石子太郎でした。あ、石子太郎、力持ちの男石子太郎、石子太郎、男石子太郎じゃなかった、うん、ああそういうことね。だから御堂を持ち上げる、うん、何子太郎だっけ、子太郎、御堂子太郎、御堂子太郎、石を持ち上げる石子太郎、太郎、うん、なんか石っ子とか御堂子って感じじゃないですか。なるほど、うん、そういうことね。そういうことだと思います。石が好きで好きでしょうがないっていうことね。はい、秘蔵っ子みたいなことでしょ。あ、そうですそうです、はいはいはい、で、この3人で旅をしてたら、うん、なんかどっかの村に寄った時に、うん、なんかすごい化け物がいて、うん、なんか娘さんが泣いてて、うん、毎日この村に化け物がやってきて、うん、娘をさらっていくと、うん、で、あの奥からね、長老みたいなのが出てきて、はい、その泣いてる娘、今晩はこの子がきっとさらわれるんじゃ、うん、みたいな話をしてて、次はこの子の番じゃ。あ、そうですそうです、うん、娘たちが毎月化け物にさらわれていくから、うん、なら力太郎は、では私が化け物を退治してあげます、うん、さらっと言うんだ言いまして、ね、で、化け物対この力太郎クルーですよ、うん、3人、うん、3人のね、力持ちたちが、うんうん、で、戦いが始まってすぐ御堂子太郎と石子太郎は化け物に飲み込まれました。弱いな、うんうん、で、力太郎は金棒を振り回す者の役には立ちません、うん、で、化け物が大きな足で力太郎を踏み潰して勝利を確信しました、うん、化け物が、うん、負けた ところが力太郎は渾身の力で、うん、化け物の足を、うん、その踏み潰してきた足を持ち上げて、うん、お腹に、うんキックしました。ちょっと待ってよ、足を持ち上げ て、お腹にキックってことさ、これ地面で3点取るっていう状態です。だいぶアクロバティックだったね、うん、まあそのサイズ感がちょっと分かんないですけど、化け物は多分でかいんで、うん、でも足をこう、まあ、跳ね返してのそっかそっかジャンプしてお腹にキックです、はいはい、で、あまりの痛さに化け物は御堂子太郎と石子太郎を、うんうん、吐き出しちゃった。そうです、吐き出すためのお腹キックですね、うん、なんで噛んで食べないんだろうな、あいつ。うん、優しさですかねで、化け物は、うん、二度とこんなもら来るものか、うんうん、と言って逃げていきました。はいはいはい、結構元気は元気、元気元気ですね。その叫ぶ元気あるね、うん、言ったら横隔膜が今せり上がってる状態 で呼吸もってなる確かに、ね、時に、うん、こんな村ってね、そう、まあまあそんな張ってたか分からないこんこんな村ぐらいか。ああ、そうかそうか、まあならいいんだけど、うん、で、力太郎たちの勇敢さに感激した長者様は、うん、3人の娘たちの婿になってくれないかと娘をこう3人連れてきてね、はい、
あれ娘3人いたの？まあいっぱいいるみたいです、とりあえず女当て顔としたわけだ。そうですそうです、村長さんはアテンド したるからな、うん、弱みに握られるぞ長老がね、今日はね赤太郎のね秘密暴露しますよ、きっちりきっちり当たりますっていう感じでみんな幸せになりましたっていうお話でございます。まあまあ話の流れはね、日本昔話の日本昔話一般的なパターンですよね、うん、でね昔話って、うん、教訓があるんですよ絶対。この話を通じてこういう大切、あのおむすびコロリやったら、こう人に無償の善意を送るのは大切やけど、変な欲を出したらそれはかえって罰になるようなことがあるぞみたいな教訓とか、まあそういう教訓が多いんですけど、この力太郎から得られる教訓書いてるんですよ、このまとめサイトみたいに。ちゃんとお風呂に入ろう。違います。普段すぐに捨ててしまうものの、ものも少し立ち止まって考えることの重要性。え、それって赤は汚いものだけど、それで形作ったら村を救ってくれるよっていうとこからそうです最初の部分ほんまに物語の一番最初の部分で教訓があったんだもん。最初です。赤ただすり減らすだけじゃダメだよと。そうですよ。っていうことは当番組もですね、はい、何でしたっけ、皆様から、国民の皆様から来た地味猛猟、地味猛猟、恋の悩み、はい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 、あと反社との揉め事、はいはいはい、などなど書き集めて、それを一旦別の形にこねくり回して、はい、で新たな答えとしてみんなに寄り添うような形でこの電波に乗せて送り出すと。そうです。そういうことですね。そういうことです。僕はきっとそれが言いたかったんじゃないかと思います、うん、なんか俺もそんな気してきた、うん、無駄じゃないよって、うん、みんなから出てる赤は無駄になってないよって、うん、みんなから出た赤をね、四畳半帝国の赤すりチャンネルにする。赤すりレイディオ、赤すりレイディオ、赤すレイディオなんかよくわかんないですこれうまくまとめようとしてるか知らんけど、今日質問来てないことをごまかしきろうとしてる今。いやいやいやもう27分経ってます。質問来てるんです本当は。本当来てんの？今まだ、途中ですけど、どういうこと？向かってます。あ、向かってる。質問が今向こうはもうピッて送ったんだ。あ、そうです。まだ電線でこう、あ、何やってんの、油売ってんの、なんかねちょっとあれです、どこも調子悪いらしくてどこもかい au か、 au かな、あ、いや、あ、この間止まってたわ、うん、の関係でまだちょっと質問が、質問主がじゃあ au だ、途中でそうか、センターに、センター問い合わせしないと。じゃあ次回の放送までには届くかな。届くと思います、うん、まあだっていいよ今日は、うん、じゃあ質問ないっていうことで、うん、もうほんまに秋葉原ぐらいまで来てると思うんで、え、もうじゃあ待っとこう電波の感じで言うたらあと20秒ぐらい来そうやけど、でもなんか、うん、その au の事故でちょっと止まってるらしいんで、うん、au ポンコツすぎやな思って今ちょっと一歩も進めない状況ああもう完全に今止まってる。そうです、今回には間に合わないかもしれない。間に合わないか、うん、まあまあでもなんかこの放送の方向性が見えただけでも、ね、そうですよこれね、うん、もしかしたら、うん、ちょっと回忘れましたけどこれが30回目かもしれないんで、なんかそんな気してきた、うんうん、絶対そうだよ。30回目っていうことはどういうことですか。30週、うん、30週ってことはどういうことですか。7ヶ月ぐらい、7ヶ月半、うん、すごいですよ。もう1年記念放送もこれマジかだね。そうですね、1年記念放送は5時間喋る。あら、生放送ですか。生放送でやばいですね、うん、生放送やばいね。生放送やばいですね、うん、特に俺が気をつけないといけないね、うん、うん、5時間も喋り続けたら、うん、なんかダメなこと言いますよ多分。そうだよね、うん、これでも1年ってこれ2月ぐらいからスタートですね。そうな、確かな、うん、それぐらいに始めた気がする。そうですね、うん、じゃあまあまああと半年ぐらいありますね。なんで続けてるのかね、これね、
それね、いいですか、そういうこと言うじゃないですか、みんななんで続けてんだろうって言われてんの。いや、ちゃいますよ、いろんなことにですよ。これ何のためにやってんの、あ、今日のラジオだけじゃなくてね。そうです、そうです、うん、それね、もう何のために生きてんだろうって言い出してんのともう一緒のことだ、まあ、ほとんど一緒ですよ、一緒ですよ、うん、なんとなくやりたいからね、うん、義務感と始めちゃったっていうのと、義務感やんじゃん、言うあるやんちゃんとお前義務感で生きてないまあでもね、結構何ですか、もう数じゃないですよ、え再生回数は確かに少ないかもしれないああ再生回数じゃないよ、当たり前だから。でもね、この聞いてる人のね、うん、実はコアなファンたちが、うん、いるんですよ、いるんですよ、質問こそくれないもののね、うん、聞いてくれてはいる、うん、パイさんのローマ法王の回が一番良かったって言ってる人もいるんですから、うん、ね、あんなに再生回数少ないけど、直接言ってきてくれた人の数が再生回数と同じぐらいもうなんか聞いてくれた全員に俺直接会ったんかなじゃあもう直接喋ればいい本当に、うん、まあでも今のところね、これはひたすら続いていく。でも俺思うんやけど、この再生回数がね、数十回とかそれぐらいのレベルで10年も続けてごらんなさい、はい、もうこれは一つの狂気ですよ。確かに、うん、これがもうなんか一つの芸術活動として、うん、昇華される時が来ますよ。レコード化しましょう、じゃあしもしもしもね、ね疲れてきてるじゃないですかというわけでね、はい、あ、もう今日は、あ、珍しく、たまにはさ、30分でそうですよ、30分番組なんですから、うん、まあそんなことは別に決めてもないけどね、うん、ほんまになんかいつも残尿感で続いてます40分ぐらいまでちょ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 ずーっと振ってるまだ雫が飛んでくる今パンツあげたら滲んでしまうさあ、というわけですね、四畳半帝国の時々ミッドナイトはこんな感じのラジオでございます皆様からの質問やご相談を大募集しておりますので、あ、今日質問してないか、それが、うん、しておりますので、うん、この YouTube のコメント欄もしくはインスタの DM 等々に国民ネームを添えてお送りくださいませ。もしかしたらね、もしかしたらね、もうすぐこの質問用のメールアドレスができるんじゃないかと、うん、もっぱらのここ数週間の話題になっておりますけど、お、あ、さっき秋葉原におった質問はもう今上野に来てるらしい。あ、マジですか、うん、これ次回には届きそうですね。次回ですね、うん、次回新しい質問が来るということで、うん、こうご期待、うん、来週、今のでちょっと俺の家の方面がバレかけた確かにほぼバレてます、ほぼバレてますね。さあですか、次回は、次回は来週ですね。来週ですよ、ちゃんとやりますよ。今の流れで来週まで引っ張れるというのがもうおこがましい考えですよね今の予告にもなってない予告でなんか次回何々の真相がとかじゃなくて、ない、次回質問が聞こえあると思う何のミステリーでもないから、質問に答えるラジオやって言ってんのに来週こそは答えますでもいいんです、明日やれることは今日やらなくていいんです。あら、明日やろうはバカやろうってよく言うじゃないですか。あら、違いますか。某ひろゆき、某ひろゆき、某ひろゆき言ってました、言ってました、ね、うん、じゃあ、まあ今日はここらで、まあ勘弁してやろう、しますか、うん、このね、別れ際がね、やっぱりなかなか難しいんですよね、うん、まあ俺は結構スッて終われる性格で、ね、あ、確かに、うん、僕やっぱこのね、うん、デートとか行くとするじゃないですか、うんうん、帰り際わかんないですもん、やっぱり、あ、もうちょっとデートをしてその日解散して帰ったなんてもう10年ぐらいないわ。ああ、そうか、うん、そうですね、ああ、そうかってああ、そうか、うん、走馬灯のように蘇りました今、うん、パイさんの、うん、でもね、難しい感じわかるじゃないですか。まあわかりますよ、うん、改札でイチャついてるカップルの気持ちはもう全然わかります、うん、ならないですけど、ああいう状態にはならないですけど、でも気持ちはもう、気持ちはわかります、もう止まってたらいいよ、じゃあ、いやいや、そういかなくする時もあるじゃないですかまあありますけどね、ありますよ、うん、まあ、そこをなんとか、
そこをなんとかお願いとかって言って、でもあれがね、うん、止まれないから、うん、持ってたドキドキ感みたいなのがあったんですよ、ね、当時は、うん、まあまあまあそうだよね、うん、あれ簡単に止まれちゃったらそんなに盛り上がらない、そうですよ、恋に発展しないかもしれないですよ、うん、僕もだから広末と何もなかったから未だに覚えてるわけですか、ね、うん、まあまあ会ってないね、まず改札の前で会ってないっていうのは性格がですか、いや、違う物理的には、物理的にですか、うん、遭遇してないからそもそも性格は合いますよね、性格は合うと思う、あ、よかったバカの2人じゃなくて何だよこれねバカが2人で喋ろうかはい、じゃあまた来週もお会いしましょうさよならおやすみなさい。